テレポビズ。交通事故で亡くなる人を減らすため、警視庁は今日デリバリー宅配事業者のなんでも酒屋格安と連携し、交通安全の啓発活動を実施しました。警視庁によりますと、今年上半期に東京都内の交通事故で亡くなった人は52人で、戦後最少だった去年を下回っていますが、さらに犠牲者を減らしたいとしています。じゃあこちら商品になります。はい、ちょっと今安全交通安全の活動として写真を配りしてるので、よかったら、はい、ください。はい、わかりました。警視庁は大幅に死者が増加している50代を中心に注意を呼びかけるチラシを配達スタッフが商品と一緒に配ることで、職場や家庭などさまざまな場面で交通安全について話し合ってほしいとしています。